はい、どうも、フラちゃんです。はい、じゃあ今日はですね、コロシアムのグランプリが始まるということで、今回はですね、いろいろ報酬が変わったみたいなんで、あとはですね、コロシアムで強食と弱食、これについてもちょっと語っていきたいと思うんで、ぜひともね、最後まで聞いてみてください。というわけで、早速やっていきましょう。はい、というわけでね、今回もコロシアムグランプリやっていくわけなんですが、今回はですね、なんと9月15日からということで、もうちょいですよ。まあ、この動画を撮ってあと6日後、それにコロシアムグランプリが始まるというわけですね。で、それでですね、まあ、今回はですね、12日間という結構短めな開催らしいです。でもって、ま、いろいろですね、まあ、こちらなんですけど、報酬は。これがですね、まあ、今回公開された内容なんですけども、めちゃめちゃこれパワーアップしてるということで、で、ホイミソさん曰く、1回参加するだけで、金の錬金石15個でうまいし、まあ、これがまずパワーアップしてる点らしいですね。無道コインとメダルがこれ2枚ずつになってるってこと、これやばいっすよね。 S 帯と SS 帯で合計2枚ずつですよ。で、これメダルとコインに分かれてるんで、 SS 帯に行けば無道コインをゲットして、それをバザーに流せるというわけなんで、まあだからみんなもらうんでね、多分あれかもしんないですけど、早めに行けば行くほどやっぱり美味しい金策になるというわけですよ。でもって A ランクにあった金塊15個が花びら3枚にパワーアップということで、4万5000ゴールドが単純に30万ゴールドにパワーアップというわけですよ。 A ランクぐらいだったらね、やってればそのうちいけるって感じなんで、まあ、初心者でもね、かなりやりやすいかなと思います。で、あとはですね、新しいトロフィーがもらえるらしいですね。で、200位以内に入ればトロフィーゲットらしいんで、ぜひともね、初心者の方、今回こそランクイン目指すみたいな、そういう感じでやってみてください。まあ、ランクイン結構難しいんでね、200位以内と聞いても、その12日間ずっとコロシアムに潜る勢いじゃないと多分いけないと思うんですけど、まあ、それでもですね、今回の報酬ってなかなかいいものになってるんで、まあ、そうですね、最低でも A ランク、ここまでは目指して頑張っていきたいと思います。はい、というわけでね、フラちゃんもちょっと頑張っていきたいと思うんで、まあ、コロシアム苦手な方もね、ちょっとやってみてください。はい、というわけでですね、まあ、コロシアムのその報酬とか、まあ、解説したわけなんですけども、次はですね、コロシアムの強食と弱食、これについてちょっと語っていきたいと思います。で、これなんですけども、安心してください、今回フラちゃんの独断で決めたわけではございません。ドラクエのコロシアムを主に配信しているスーメロさん、説明欄にね、リンク貼っておくんですけども、その方がですね、徹底的にこう考えてくれました。そんでもって、その人の生放送中に質問して聞き出したわけなんで、他の人のコメントとか意見も全部こう絡まった上でのランキングなんで、これはね、信憑性高いですよ。そういうわけなんでね、強食と弱食やっていきたいと思います。まずは強食ですね。魔剣士、これはやっぱね、今強いみたいです。鎧が装備できるっていうことで強いし、あとは、凍てつく波動で敵のバフを全体で消せるっていうね、それがやっぱり強いらしいですね。今までってコロシアムで大体ですね、まあ、自分の陣地にこもってどっちかが突るか突らないかみたいな、まあ、そういう感じで、なんつうか、突った方が結果負けるみたいな感じだったじゃないですか。まあ、ところが、この魔剣士が登場したおかげで、凍てつく波動が出たおかげで、最初の一人は速攻倒せるみたいな、まあ、そういう感じでですね、とにかく魔剣士がいると凍てつく波動をされるんで、本当に近づきたくない相手らしいです。そんでもって硬いんで、まあだからね、やっぱりいろいろ考えると、まあそうですね、闇耐性を持っておけばある程度の攻撃は防げるにしろ、まあ凍てつく波動とその硬さがめちゃめちゃ厄介らしいんで、まあぜひともですね、これ魔剣士で行ってみてください。で、次パラディンですね。パラディンはね、やっぱりなんかずっと強いですね。最近はやっぱりパラディンが結構強くなってきたみたいで、まあなんでもね、パラディンだと、やっぱりこう、重さも強いから、壁として劣らないし、守備力も硬いんで、その辺も安心だし、まあ、やっぱり耐久力っすよね。本当にあの、ホルダーとして、そのこもった時っていうのが、めちゃめちゃ強いらしい。まあだから、パラディンがポイントを取って、300点ぐらいになったら自分の陣地に引きこもって、まあいい感じのタイミングでファランクスと大防御をするみたいな、そうやると、まずダメージが通らないんで。で、大防御なんかはね、バフじゃないんで、凍てつく波動でも効果消せないし、とにかく大防御をすると、75% だっけ、それぐらいダメージをカットできるわけなんで、まあ、そう簡単には崩れなくなりますよね。そういうわけなんで、まあ、パラディンを使ってる人っていうのはやっぱり落としにくいし、まあ、そのホルダーとして、まあ、要するにポイント保持者としてこもられた時っていうのが、マジで絶望的みたいです。まあ、ポイントを持ってないにしろね、壁としてこう立たれたら、こう厄介なんで、まあ落とすに落とせないみたいな存在なんで、まあその辺もですね、やっぱりコロシアムガチ勢の人からするとかなり厄介という感じですね。で、次遊び人ですね。遊び人なんですけども、これはやっぱり強いみたいですね。
ガチ装備の遊び人には正直手を出したくないっていうのがガチ勢の本音らしいです。というのも遊び人って、まあ、笑かす効果だったりとか、あとは敵を動けなくさせたりとか、守備力をゼロにしたりとか、レボルスライサーとか、とにかく凶悪な技っていうのがたくさんあるわけですよ。まあ、敵を止められるっていうのがね、かなりの強みなんじゃないでしょうか。まあ、あとは早ぶさ切りとかね、その辺ももちろん使えるわけなんで、ワンチャン会心出して大ダメージ与えられるみたいな、そういう感じで、まあ、とにかく火力も結構高めだし、不意に置く爆弾も強いし、あとはまあ舐め回しとかで敵を動けなくさせて、まあ、百裂舐めとかで守備力をゼロにさせる、そういうのがね、やっぱりあのコロシアムでは遊び人めちゃめちゃに輝いているみたいです。まあ、この前ね、遊び人がどこで強いかっていう動画を出したと思うんですけども、まあ、そういうことなんで、とにかく遊び人っていうのは強いみたいですね。まあ、ただ初心者が使うとどうなんだろうね。とりあえず遊んでれば OK なのかな。まあ、わかんないですけど、まあ、とりあえずめっちゃ強いらしいです。で、次踊り子ですね。踊り子なんですけども、これもまたね、やっぱ強いらしいですね。あんまり見なかったんですけど、まあ、会心ラップとかでやっぱり味方のその会心率を大幅に上昇させたりとか、まあ、あとはその回復のララバイ、まあ、あれでね、味方が攻撃するために回復させたりとか、まあ、そういうのも強いんですけども、まあ、キラポンも使える上、やっぱりね、探検とかで敵の動きを止めやすいっていうのがかなり強いみたいですね。まあ、というのも全員が全員耐性持ってるわけじゃないんで、まあ、だからそう考えると、まあ、大体ですね、敵に一人や二人、眠りが効く相手だったりとか、毒が効く相手、混乱とか麻痺が効く相手っていうのは絶対いるわけですよ。だからそういう奴らを一人でも止められれば、もう3対4になるんで、まあ、だからそうなればね、もちろん強いことっていうのは絶対ですよね。遊び人に完全対策をしようもんなら、混乱、麻痺、毒、眠り、あと何、まあ、いろいろこうやっぱりね、必要体制ってあるわけですから、そんなもんね、他の職業もいる中で踊り子のためだけに全部揃えてられないっていうのが、まあ、やっぱりね、そういう人が多いみたいですね。まあ、というわけで、こちら踊り子っていうのはかなり強いみたいなんで、ぜひともね、敵の動きを止めまくってください。まあ、特にね、 A 隊とか B 隊、そういう隊であれば、やっぱり初心者っていうのは耐性なんか一切持ってないわけですから、まあ、ぶっちゃけね、相当嫌われるんですけど、まあ、ただ強いことには間違いないんで、スリープダガーで3対4の状態を作ってみたいな、まあ、そういう感じでやるとパーティーに貢献しやすいんじゃないかなと思います。で、続いてですね、旅芸人ということで、旅芸人なんですけども、ブーメランの威力が半端じゃないみたいですね。まあ、そこにヘナトスとかそういう効果をつければなおさら厄介らしくて、まあ、幻惑とかね、あとは魅了とか、まあ、その辺をつければもうさらにその状態異常を与えまくるっていう、まあ、そういう要因としても成り立ちますし、あとは単純にブーメランの火力がすごいんで、まあ、その辺も強いのと、あとは超ハッスルダンス、あれがですね、結構な頻度で打てるっていうのが回復役としてもかなり優秀みたいですね。まあ、そういうわけなんで、まあ、こちらの旅芸人っていうのも相当強い。タップダンスがね、やっぱり強いみたいです。まあ、あとは必殺でね、相当その回避率も高めることができますし、まあ、とにかく旅芸人っていうのはブーメラン持って回避率尋常じゃなくて、あとは回復もできるみたいな、まあ、なんならレボルスライサーもできてね、ボケもできるっていう、最近ボケ使ってる人あんま見ないですけど、まあ、とにかく旅芸人っていうのもこういろいろね、厄介なことっていうのは間違いないんで、まあ、魅了梅のブーメランとかね、なんかその辺持ってる人はぜひともね、ちょっと投げてみましょう。旅芸人に限っては初心者が使ってもかなり扱いやすいみたいなんで、まあ、ぜひともね、その辺ちょっと使ってみるといいんじゃないでしょうか。まあ、さっき紹介した魔剣士パラディン遊び人踊り子っていうのは、正直あの上級者とか中級者が使ってなんぼみたいな感じなんで、初心者はとりあえず旅芸人って言ってましたね。はい、そういうわけなんで、こちらまあ5色紹介しました。それでは続いてですね、あのコロシアム勢がマジであの嫌がって、もうマジでこれだけは来るなって言ってたやつ、それも紹介していきたいと思います。まあちょっとね、まあ自由だとは思うんですけど、まあとにかくね、ちょっとこれでいくと世間的にはやっぱりコロシアムガチ勢の人にとっては相当嫌がられるっていうね、まあブラックリストに入れられかねないっていうことで、そちらも紹介していきたいと思います。まずは一つ目ですね、天地雷鳴士、これっていうのがね、相当嫌われてるみたいです。フラちゃんなんかはね、初心者が使えばなんか結構おすすめだよみたいな、そういうイメージだったんですけど、なんかどうもね、天地雷鳴士っていろいろ弱体化食らってるみたいですね。昔ってその幻魔の動きが結構早かったんであれだったんですけど、今って幻魔の動きも遅い上、まあなんかね、幻魔がどうも使いにくくなってるらしいです。とにかく今まで幻魔っていう
のはめっちゃ早くて、とりあえず自陣で出せばなんかバルバルが一人ぐらい勝ってきてくれるみたいな、そういう感じだったらしいんですけど、なんかバルバルも最近は HP が低い敵を攻撃しなくなったりとか、まあなんかね、本当に微妙な感じになってしまったらしいですね。まあ強みといえばマジックバリアみたいな、まあ敵に魔法がいた時のマジックバリアぐらいなんで、まあ正直ね、天地雷鳴士って初心者向けではもうなくなってしまったみたいです。そういうわけなんでね、天地雷鳴士してくるとブチ切れられる可能性あるんで気をつけてください。で次ですね、僧侶。これが意外だったんですけど、僧侶ってマジで使い物になんないらしいです、最近。まあなんか最近はね、僧侶がいたら敵にも僧侶入るみたいな感じらしいんですけど、まあただなんか上級者曰く、僧侶ってあんまりこう活躍する場面がないというか、まあ上手い人が使えば上手いけど、なんつうか、僧侶がいるおかげでだるい試合になりやすいみたいな、まあ僧侶がいると、まあそうですね、やっぱり回復されちゃうんで、まあなんかマジでだるい試合になっちゃうみたいな、そういうことでやっぱり僧侶を嫌がる人っていうのが多いらしいですね。まあとにかく、味方に僧侶がいれば敵にも僧侶がいるんで、まあだからこれっていうのがね、やっぱりお互いにだるい試合になりかねないということなんで、まあ相当嫌がられてる要因なんですかね。で次ですね、魔法戦士ということでマジで弱いみたいです。これなんですけども、フォースブレイクの射程が上がったみたいな話は聞いたんですけども、まあなんかね、やっぱ魔法戦士って弱いみたいですね。属性耐性積まれるとフォースブレイク入れられてなんぼみたいな世界になるんで、まあだからほとんど意味ないし、まあ B 隊とか A 隊ぐらいに限っては魔法戦士もいいのかもしんないけど、まあとにかくなんか魔法戦士って、まあ魔法戦士で来るならもうレンジャーで来いみたいな感じらしいんで、とにかくまあそうですね、魔法戦士で行ったらダメということです。まあ強みといえば、まあ昔だったらバイキルとかもしんないですけど、最近なんかは行動してるだけでバイキルとかかるし、まああとはバイキルとできる職業もだいぶ増えたんでね、風切りの舞とか、まあそういうのも増えちゃったんで、やっぱり魔法戦士の強みっていうのがね、だいぶなくなってしまったみたいです。そういうわけなんで、魔法戦士で来るのもやめてください。で次ですね、道具使いなんですけども、これ意外だった。マジでね、今現状最悪らしい。まあ、とにかく道具使いって敵に魔法使いがいれば、まあまだね活躍できるらしいんですけど、魔法使いがいない場合、その場合だと全くもって活躍できないらしい。というのもなんかわかんないですけど、昔結構強かったイメージあるんですけど、まあどうなんですかね、単純になんか火力が追いつかなくなってきたのか、まあ多分それぐらいだと思うんですけど、要因としては。まあとにかく、まあ今まで通り戦ったんじゃ道具使いは話にならないよっていうわけですね。全員もう一致だったのが、とにかく弱小のワースト1位は道具使い。まあ、みんなそう言ってました。まあ、とにかく間違いない情報なんで、これは。まあ、とにかく道具使いで来るのやめてくださいということでした。で、次ですね、魔物使いということで、魔物使いもね、意外だったんですけど、まあ、前回ですね、補正が入る前っていうのはだいぶ強い職だったみたいですけど、まあ、とにかく今っていうのはどうもね、魔物使いってめちゃめちゃ弱いらしいです。無知の威力が下がったとかそういうのもあるらしいんですけど、まあ、今まではなんつうか耐久力が低かったとしても、無知の威力でカバーできてたみたいな感じだと思うんですけど、なんなら無知でね敵をワンパンしてくんで全然いいみたいな感じだったと思うんですけど、今だとねマジで魔物使い火力もほとんど、なんかほとんどというかね、なんつうか出しにくい上に耐久力もほとんどないんで、なんつうかマジでいらないらしいです。魔物使いで来るならバトマスで来いって言ってましたね。まあ HP リンクとかね野良だとする人もいるみたいなんで、それでまあ巻き添え食らったりして、それでまあイライラする人も多いみたいです。まあとにかく魔物使いっていうのも現状ですね、まあ昔強かったんですけど、今はね弱い職になってるみたいですね。はい、そういうわけでいかがでしたでしょうか。今回紹介したのはコロシアムの新しくなった報酬と、あとはね強職弱職ということでした。まあそういうわけなんで、ぜひともねコロシアムに潜りたい方、今回紹介した強職で潜ってください。強い職でいけば勝てるんでね、弱い職でいくから勝てないんで、まあそれもねやっぱり実力だとは思うんですけど、とにかく弱い職でいくより強い職でいった方が勝ちやすいんでね、しかも味方をイライラさせにくいっていうこと、まあそれがですね結構大きなことだとは思うんで、ぜひともですねコロシアムまだやったことない人やってみてください。まあ結構ね嫌がらせとか受けるとは思うんですけど、まあフラちゃんなんかは配信者っていう理由で常にねシャゲダンされたりとか、なんかよく狙われるような気がしたりとか、なんかそういうことあるんで、ちょっとあんまコロシアムはねあれなんですけど、まあとにかく大丈夫なんで、配信者とかじゃない限りは多分ねそういうことはないと思うんで大丈夫です。はい、というわけで今回の動画ためになったら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた会いましょう。さよなら。